雑草雑語。河合勘次郎。ケシの花は毒薬の原料にされてから畑から追い払われてしまった。あんな素晴らしい花や実を取られたのは子供たちには何という不幸なことなのだろう。毒薬なんかにはしないから畑へ返してもらいたい。柿は驚くべき誠実な彫刻家だ。自分をあげて丹念に刻った同じ花を惜しげもなく地べたへ一面にばらまいてしまう。こんなあだばなにさえ一様に精魂を尽くしている柿。ヤグルマソウは子女の着物の柄に使われて、子供たちをも美に染めた。着物は洗われて柄は消えたが、子供たちの畑のこの花は、今もなお見事に咲いている。かぼちゃの花なんか、誰も勝負しない。身だけに気を取られて、花には気がつかないらしいかもわからない。しかし今ではなくなったちりめんかぼちゃやひょうたんかぼちゃの一曲を尽くしたしわの美は、意識はしていなかったが見逃してはいなかったに相違ない。それはこの頃の石の流行はこんなかぼちゃのしわを知らずに食べていたわけであったかもわからない。山ゆりは畑へ植え替えるとあの素晴らしい匂いを失ってしまう。生まれ故郷の草山を離れるのが嫌で、またいつの日にか帰れるかもしれないと匂いだけを片身に残しておいたのかもわからない。椿の花は驚くほどの変種が作られたが、子供たちにはやぶ椿しかなかった頃で、それしか知らなかったのは幸いであった。いろいろな種類を掛け合わせてこれまでにない新種を作るのは面白いことには違いないが、これは変化の手品にごまかされる面白さで、美しさとは無関係である。ヤブツバキの端正な形とあの無雑な深い色。雪の布団の下のこたつの置。カラスウリの花は誰にも見られないムグラやぶの中に心を込めてありったけの思いを凝らして自分の形をこしらえていたが、カラスにしか認められなかったその身とともにこの花もまたちやほやされるのが嫌なのかもわからない。霧の花は知られている割に見られていない。あれは平地の雑樹を厭って、人知れず高いところで思う存分、自分を咲かしているのかもわからない。土着野生のスズランは移植すると、枯れてしまうそうだ。郷土を捨てるのに死をもって抗議しているのだ。この頃一般に広がっている外来山などどんな土地にも順応できる花も素直ではあるが、こんな花は無節操であると言われても仕方がない。チューリップはその頃まだ渡来していなかった。あれはいまだにペンキ塗りの
ブリキ箱のような暮らしにしか映らない。古く渡来したいろいろな花や草は年月の仲立ちで親しみ合って打ち解け助け合って彼らは帰化し土着した。しかし相変わらず日本の節操を守り続けているのは野草だ。人にいたわられた草花はどうしてこうも弱くなってしまうのだろう。コスモスは子供たちの物心ついた頃にはすでに土着して農家のセドや畑の隅に自分の居場所を見つけていた。仏の座というのはどんな姿をした草なのか自分も座ってみたい。狐のカミソリとはいかにもよく切れそうな草だ。肝臓の葉はさしずめ名刀正宗かもわからない。どれがあやめかどれが柿つばたであるのか子供たちにはそんなことはどうでもよかった。どれもこれも見事であったからだ。この花は水のカンバスに刺繍されていよいよ見事になった。雨に濡れたらどうだろう。夕日に笑われたらどうだろう。マンジュシャゲは他の黒の石地蔵が好きだ。群がり寄ってお祭りする。この花はまた墓場も好きだ。寂しさに燃えていられるところだから。